まあ、叶えたいことが叶わなくても、まあ仕方ないというか、叶えたいことが叶うのが全てではないと思うんですよ。うん。叶えたくても叶わないこととかはあると思うけど、それが叶わなかったことを、まあ、また違う方に生かして進んでいくしかないっていうか、別に叶うことだけはゴールじゃないと思うし、決して。だから、まあ、あんまり落ち込みすぎずに、悩みすぎずに、とか言っても悩んじゃうかもしれないけど、まあ、うん、それでも新しく叶えたいことを考えたりとかして、で、またやっていくしかないんじゃないかなって思います。だから、うん、それでいいんだと思います。全部が全部叶うものでもないし、そんなね、夢みたいな世界じゃないから、けど、かといって叶えたいなって思ってたことは悪いことじゃないし、叶わない夢も必要というか、叶わない目標、叶わない夢とかでもいいから、で、それが叶わなかったらまた新しくやったらいいし、叶った人だけは勝ちで、叶わない人は負けとか、勝ち負けとかじゃないから、そうじゃなくて、叶えたいことを思って、けど叶わなくても、また前に進んでいくっていうのが大事。で、大事というか、それでいいんじゃないかなって、すごく思います。はい。そんな話でした。うん。だから、本当に大丈夫です。だから、まあ、夢は持っていいんやと思います。誰でも、大人になったら夢持ったらいけないだとか、そんなも別に言う人おらんかもしれんけど、なんかそういう思う時もあるかもしれないけど、別に決してそうじゃなくて、夢とか目標とか、それは人に言うものでもいいし、言わないものでもいいけど、とか、別に夢とか目標とか希望とか、こうなりたいとか、なんでもいいから、そういうのは持ってもいいと思うし、持った上で、それが無理やっても、また違うことをやっていく。そうこうしてたら多分人生は勝手に終わっていくと思うんで、それでしかないんで、だから、まあ、その中、まあ、ぼちぼちやっていきましょうよっていう感じの、話です。だから、別に、たとえ、夢が叶わなくても、それは負けとかじゃないから、夢を叶えた人だけがみたいな、それでなんか人に対して嫉妬したりだとか、そういう感情は芽生えてしまうのはあるかもしれないけど、本当はそうじゃない。本当は別に、誰が上とか下とかもなくて、叶えたいなと思ったものが叶わなくても、よくて、また新しく自分なりに探していって、やっていった時に叶う時もあれば、じゃ叶ったらもう叶っただけであって、別に大したことなくて叶うことも。多分そんな感じに思います。だから、まあ、そんなもんやなって思いながら、けど、別に生きてる間に小さい喜びとかは、まあ、大きい小さいあれど、喜びとか、いいなと思う瞬間とかは、多分あると思うから、そういうのに出会えたら、それを噛み締めて、生きていったら、噛み締めていけたらいいんじゃないかなって、まあ、自分に対しても思うし、まあ、そんな話でしたね。はい。いいですね。こういう、静かなところで話すのが、すごい、いいですね。はい。いいでした。ありがとうございました。ひゃー。